こんちは。4G 狩猟の基礎やっていきます。シリーズ中でも屈指の難度を誇る MH4G、その攻略の基礎を解説する企画です。立ち回りだけでなく、アイテムやスキル準備まで、一貫して説明していくよ。趣旨としては初心者や攻略中の人向けにしてるけど、これから高難度に挑む人にも参考にしてもらえるはず。なお、モンスター個別の攻略には焦点を当てず、総論、全般的な考え方をお伝えしていきます。モンスごとの攻略はその先にあるもの、土台がぐらついてると積み重ねるのも難しいですから。どっちかというと上級者向けになるからな。それはこのチャンネルでは割とやってきてるし。もっと根本的なとこから説明してほしいって、視聴者さんからリクエストがあったのよね。放っておくとガチ勢しか楽しめなくなっちゃうので、こうして基本に立ち返るのも大事ですね。さあ、それではやっていきましょう。頑張って言語化していきますよ。よーし、企画スタート。まずは軽いところ、アイテムを準備していこう。上に書いた通りで、ベースを用意しておいて、モンスターごとに対策アイテムを持っていくイメージです。まあ、プレイしてれば自然に行き着くとは思いますが、回復や詰碁符、剣士で言えば砥石がベースですね。で、右側がモンスターごとに内容が変わるゾーンね。共通してる内容も多いけど、我々は左から3ページを対ラージャンの基本にして、先行が欲しいときは一番右のを使ってるな。ピッケルと戻り玉があるのはギルクエ用。この辺は後で触れますね。ラー用としてますがほぼこれが基本セットになってます。迷ったらこれにしてますね。マイセットをどの程度準備するかは人によるが、先行セットだけは持っておくのを推奨するぞ。先行は非常に汎用的に使えるアイテムで、飛ばないやつでもあると便利なことが多い。セットってのは素材玉と光虫もです。超高分合わせて15個まで使用できます。主に持っていきたいのは飛ぶ連中と、先行中に動きを制限できる子たちですね。クシャルやレウスあたりは先行有無でだいぶ変わる。ギルクエキシャルなんかは必須も必須よ。で、行動の制限ってのはディアブロスやティガレックス、あとはバサルなんかもここに当てはまるかな。彼らは突進など大きく動く行動をしなくなります。攻撃チャンスにも回復チャンスにもなりますね。突進は基本的にモンス側だけに利がある行動で、これを防げると戦闘が楽になりやすいです。ディアは先行もしなくなるからね。単純な時短としても強力。飛ぶ奴らへの有用性は有名だと思うけど、他にも意外な奴に有効だったりするぞ。戦っててなんか付け入る隙ないなって思ったら、先行セットを持っていってみましょう。続いてはアイテムの使い方、というか並び順についてですね。ガッツポーズキャンセルだね。昔からあるけど、4G では必須に近いテクだ。やることは単純で、アイテム使用時の隙をなくすもの。爆弾のすぐ隣に飲むアイテムが来るようにしよう。爆弾はショータルかマタタビ。マタタビはダメージがない分お得です。とはいえ G 級ならショータルは5首ダメージなので、揃えやすいショータルでもいいです。爆弾の設置から起爆までに飲む必要あるから、あんまり遠くのアイテムは選択できない点に注意ね。目安としては4枠目までくらいかな。この辺は全セット共通にしておくといい。とっさに使うとき指が覚えてたりしますからね。慣れって大事。4G の敵は高火力で後隙が少ないので、戦闘中の回復はこれが基本となります。まあ、これ使っても間に合わなかったりするけど、そこは言っても仕方ないかな。アイテムはこんなところだが、最後に我々のお気に入りでも紹介しとくか。上ではギルクエ用と書いてますが、通常クエストでもよく使うアイテムたちですね。慣れてくると2等クエを回すようになるので、煙玉も常備しています。あとは戻り玉も入るなら入れてるね。クリア時にお宝が遠いと掘りきれんからな。石ころなんかも地味に重要。ダメージがあるから、モンスターの敵対が即確定する。発見から戦闘になるまで少し猶予があるんですが、それを一瞬にしてくれるものですね。こだわりポイントではありますが、我々のアイテム事情はこんなとこです。あんまりパンパンにすると選びづらくなるから、本当は飛躍の調合セット切れたらいいんだけどね。でもこの組み方、セカンド G くらいからやっててさ、もう染みついちゃったのよ。言うて一撃で半分以上削るとかザラなので、4G で持て余したことはないですけどね。これを参考にしていただきつつ、ぜひ自分なりのセットを追い求めてみてください。続いてはスキルの組み方についてだ。この辺から難しくなってくるところだな。まずは各武器種の必須スキルを確保しましょう。ざっと上に挙げた通りです。体験、弓はダメ攻撃が軸なので集中。盾持ちにはガード性能といった具合ですね。ランスガンスはガセ切って回避系のスキルを入れたり、そもそも何も積まないケースもあるね。ただ、その他の武器種についてはマジの必須だ。どんな運用でも集中切ってる体験はありえない。弓はためレベル1を連射するものもありますが、それは例外中の例外なので無視でいいです。
これらを確保した次には汎用的に強いスキル、耳栓や回避性能などが入ります。この辺は立ち回りを補強する枠だけど、戦術のベースになるレベルで強力なスキルだね。方向台を使う相手に高級耳栓で攻撃チャンスを作ったり、回避性能で避ける前提で相手に張り付いたりね。特に耳栓は方向を使う相手ほぼ全てに有効、攻防ともに非常に重要なスキルとなります。で、ここまで入れた上で次は火力スキルを検討します。効果量やモンスと武器の相性で選びますが。選択肢は多くないが、効果とか分かりづらいからね。最初は何選んでいいか分からないはず。でも実際はそこまで考えることはなかったりする。この時代は入れられるスキルが限定的だからな。まずは弱点特攻と挑戦者プラス2、これらを入れるかを考えます。弱特は有効部位、肉質45以上の時に5加算してくれるスキルです。例えば、肉質50を殴ると55として計算される。単純に 1.1 倍の火力向上だね。10% アップは火力補強としてはかなり強力。武器の攻撃力が大きくなる後半ほど強くなるぞ。その性質上、肉質が45に近いほど上昇率が大きく、極端に柔らかい部位は有用性が下がります。一方の挑戦者には怒り時限定ではありますが、攻撃力と会心率が大きく上がります。倍率ってのはざっくり武器の攻撃力のことね。最近の作品だと基礎攻撃力って呼ばれてるものだ。挑戦には攻撃アップ超と見切りプラス3相当、なんと45ポイント分だ。挑戦者が強いのはプラス2である点に注意。1だとだいぶ効果が薄くなります。具体的には倍率プラス10と会心プラス10の効果、10ポイント使う割にはいまいちですね。スキルで挑戦者といえばプラス2を指す。我々の動画でもこの前提で話すよ。で、どっちがええねんってことだけど、例として倍率300の武器で計算してみようか。倍率300は G 級最終強化の平均的な値。実際にはもうちょい高くなりますけどね。肉質50は弱点と呼べる肉質の目安。積極的に殴りたくなる数字ですね。これを計算するとそれぞれこうなる。わずかに挑戦者が上回っているな。さらに倍率が高くなれば弱特が強くなり、肉質が柔らかくなれば挑戦者が強くなる感じですね。ただし両者は前提条件が違います。挑戦者は怒り限定かつ15ポイントいりますから。弱点特攻は10ポイントで弱点殴るだけでいいからな。お手軽火力スキルの代表って感じ。両者で迷ったらとりあえず弱点特攻。これで9割方間違わないと思うよ。ストーリー攻略中もまず優先したいスキルです。これ1個あるだけで体感できるレベルで変わるはず。それでは挑戦者の発動機会ってどうなのって話ですが、ズバリ弱特の効果が薄い時につけますね。正直、あんまり状況としては多くないけどね。それでも確実に存在するぞ。上記の2つでほぼ説明できるかな。まとめると弱点を殴る機会が少ないってところか。こちらの戦術面とモンスター側の肉質の問題ですね。理由はこれのどちらかになります。特に前者は TA やプロハンでも、挑戦者の方を採用されてますね。さっきの通り、火力の上昇率は似てるからね。発動できるなら挑戦者でも何の問題もない。装備によっては挑戦者の方がつけやすいケースもある。他のスキルと合わせて考えられるといいな。当然ですが、両採用ができるならこれが最強。いろいろ条件が揃わないと無理ですが。どっちかの効果が薄くなければ非常に強力。これもまた体感できるレベルでタイムが縮むぞ。ただ、これは特別許可証の解放とお守り。それに DLC 装備が必要になるね。DLC はどうにもできませんね。はい。その場合は妥協するか神馬を引くしかありません。では、その他の火力スキルにも触れましょうか。まず攻撃アップと見切り、基本の2種です。結論を言えば攻撃力アップを優先しよう。4G 環境でも大半はこっちのが期待値が高い。上昇率は弱特挑戦に遠く及ばないが、無条件で発動するから確実なタイム短縮になるぞ。これも両採用できると大きく火力が上がります。かなり状況限られますけどね。あとは剣士の定番スキル、匠や技物も優先度高め。こちらは切れ味の色にこだわりましょう。G 級だと紫ゲージの出現、または維持ができるか、そこで採用を決めよう。切れ味は1段階違うと、大体火力が 10% 違う。かなり大きな要素だよね。物理ダメージだけでなく属性ダメージも上がります。弾かれにくくなる以上の恩恵がありますね。なお、発掘の白中洲のように最大切れ味が短い場合、匠を切って技物だけ発動するのが無駄が少ないです。両方切る運用も一応あるけど、手数武器だと白ゲージ使い切っちゃったりするからね。4G は回から匠が発動できるかなり珍しい作品。まずここから目指すべきだろう。で、最後はチャージアックス向けになりますが、砲術師は榴弾瓶武器にはほぼ必須級です。一番下の砲術師で 1.3 倍もの火力上昇。ピンダメージだけだがコスパは最強だぞ。ピンダメは後半、倍率が大きくなるごとに増えるから、
最後の方になるほど進化を発揮する。生産チャーク最強が購買率悪切れ味なので、そこともバッチリ噛み合っていますね。なお、砲術系の上昇率は 1.4 倍が上限、猫飯と合わせると上限に到達します。つまり、砲術王以上は発動させても意味がない。砲術師プラス猫の砲撃術の発動が基本だ。以上がスキルの説明になるんだけど、個人的には火力スキルは積極的に積むべきと思ってる。攻撃は最大の防御なんて言いますよね。モンハンもまさにそれです。攻撃力が上がればひるみやら時短やら狙えるので、下手な防御スキルより楽になると思います。DA みたく火力全振りにする必要はないけど、余った枠は火力に振りたいね。もちろん、ある程度相手の動きに対応できる前提だが、食らってばっかだとしんどいからさ。もし正比に直結するスキルがあれば別ですが、一度前のめりに組んで挑戦するといいと思います。で、あまりにも安定しない場合は少しずつ削って、自分なりの対策スキルを構築していく感じです。我々も新しいギルクエやるときはこうしてるね。時間がかかるのは仕方ない。ストーリー攻略中も基本は火力重視で組んでおいて、必要になったら敵に新しい装備を組む感じでいこう。攻略中は早く次に進めた方がいいこともあります。ゴリゴリ火力を押し付けましょう。よーし、じゃあいよいよ立ち回りの話に行こう。ここからが本番だ。当チャンネルでモンハン立ち回り3原則を表明します。我々の意識してる点をまとめるとこうなりました。それぞれ次から詳しく触れていきますが、これができてれば大体のクエストはクリアできます。ちなみに肉質とか知識面は入れてないからね。あくまで狩り場に出てからの話。一つ目は欲張らないこと。これは交互両面で言えることだ。ダメージを受けたらしっかり回復するってのと、ゴリ押ししないっていうことですね。我々も意識しないとおろそかになります。プレイ中は気分で左右されたりもしますしね。回復については大技の即死圏内はもちろん、常に満タン近くを維持したいところだね。というのも、1回の被弾から重ねられる場合もある。毎回ピンチになってたんじゃ身が持たんぞ。起き上がりタイミングは一応選べますが、それでも危ないことには変わりないですからね。もちろん、安全圏と言ってゴリ押していいわけではないです。攻撃と回復、どちらも欲張らない意識が重要。攻撃を欲張らないってのは分かりやすいと思う。あと一発いけるかなは、大体危ない。特に手数が多い武器はこの意識が大事かな。ザクザク切るのが楽しいのはわかるけどね。一応、これを回避スキルでごまかしたりはできますが、そこまでしないと勝てないケースも少ないですからね。ヒット&アウェイとも言います。4K 以降は通じないモンスターも多いですが。これは攻撃と後隙が明確だった旧世代のものだからね。4K 以降はかなり流動的になってるから。それでも、大体の敵には行動後の隙が用意されてる。それを逃さず狙っていこう。4G ではむしろ終盤の敵の方がしっかり単性してて、序中盤の連中は上級者でも普通に苦戦したりします。具体的には、猿やらカエルやら虫やらのこの辺、何々流がつかない種族は怪しいのが多いですね。ステータスが低いから許されてるよなこいつら。ギルクエにいなくてよかったぜ。お次、正面に居続けない。これもかなり基本的な考え方だ。これはアクションゲーム全般に言えるんじゃないでしょうか。敵の正面にいるとろくなことないですからね。なぜかというと、ほぼ全ての攻撃はモンスターの正面に放たれるからですね。これは物理攻撃でも飛び道具でも一緒だ。大抵の攻撃は前方に攻撃判定が発生する。なのでこちらは相手を中心に円を描くように動く。常に相手の欲を取るイメージだな。これで攻撃の8割を回避可能と言って過言ではないです。常に軸をずらすことが大事。もちろん、正面にいる時間がないわけではありません。大体のモンスターは頭が弱点ですからね。この辺はモンスターの即死外になるね。安全な間はどこにいてもいいわけだから。隙が終わるまでに横に行けば振り向く時間を作れる。ここでも欲張らない意識が生きてくるな。当たり前ですが、間に合わなければ被弾します。逆に横っ腹を突かれないようにしましょうね。で、円を描くと言いましたが、どちら向きに回るかはモンスにより異なります。時計回りか反時計回りか、最初はまずどっちがいいかを試すところから始まるね。例えば、4G で一番狩られたであろうラージャンは、時計回りに動くのが基本だ。理由はラージャンのステップ攻撃に対応するためです。これ、必ず向かって右側から始まります。その他、デンプシーも判定は右から出ますね。これらを見てから対応するのは不可能なので。逆に飛竜種なんかは反時計回りのがやりやすそう。尻尾攻撃は左から右に振ってくるからな。左にいると初動でぶっ飛ばされますね。これも見てから回避はかなり厳しいです。こんな感じで、大体どちらかに落ち着きます。どちらかというと時計回りが良い相手が多いですかね。これは戦ってれば感覚的にわかるはず。なんか右に立つときついなみたいな。もちろん、特に明確には決まってないモンスもいる。
どちらかしか選んではいけないってことじゃないぞ。モンスターとの距離によっても変わったりしますしね。ラーのステップで言えば、右の後は左側に攻撃来るし、攻撃を受けず、なおかつすぐ攻撃できる絶妙な距離。それを常に模索していきましょう。距離感までつかめたらそいつは攻略したも同然。あとは攻撃あるのみだね。そして3つ目は隙を見極めること。丸1と2と少し被るものだが。欲張らないの意識は大事ですが、かといって攻撃しなかったら終わりませんからね。モンスターの戦いでは常に状況が変わる中で、これの答えを出し続けなければなりません。基本は相手の攻撃を避けて反撃を入れる。これだね。盾持ちはこれがガード視点になる感じ。相手のどの攻撃の後にどの攻撃を何発当てるのか。これがモンスター攻略の基本だ。そのためには、こちらの攻撃の隙も計算しないといけません。これはやってるうちに自然に身につくでしょう。そして同じく重要なのは、手を出さない選択肢もあること。隙が少ないもしくはない場合は、反撃は命取りです。ダメージ食らったら、回復やらで攻撃の手が止まる。ここは冷静に行こう。いわゆるリスクリターンを管理しようって話だね。大きな隙に大技を当てる方が安定するから。相手の隙に対する最大の反撃を模索する。これがモンハンの攻略ですね。突き詰めると、隙を生み出す方向に進化します。これがわかりやすい上達ですかね。例えば、ひるみちの管理だ。この技を当てたらひるむから後隙をなくせる、とか。外見など大技持ちはこれがやりやすい。ひるませれば一方的にダメージを押し付けられるね。上級者はよく振り向きためさん決めてますけど、これでリスクを下げてるんですね。ただ、TA ではひるまないタイミングで殴ってたりもします。これはタイムを求めてリスクを許容してる場合があります。TA の全てが参考にできないところだね。リテイク前提の動きなのは抑えておく必要がある。ひるみの他には回避のうまさでリスクを消す方法もある。位置避けとかフレーム回避を利用するものだ。位置避けは時弾が当たらない位置に移動すること。攻撃する角度から考えておく必要があります。相手の行動の理解が必要な分、高度なテクニックです。フレーム回避よりもうまさが出ますね。フレーム回避はタイミングだからね。とっさの判断が要求されるところもある。これらを補強するのが回避性能や回避距離スキルだ。武器種によっては極めて重要なものになる。回避してそのまま攻撃につながったりもしますからね。回避と言いつつ、攻防一体のスキルとなります。で、これら立ち回りの勉強ですけど、やっぱり動画を参考にするほかないと思います。これは我々レベルで参考になる人はそれでいいし、自分より上手いと思うプレイを見るのがいいね。大事なのは全てを真似しようと思わないことだ。究極を突き詰める場合は別だが。我々の解説等は日々の周回を意識しています。10回に1回100点出すやり方ではありません。それよか10回平均80点で回りたいよねって、そんなイメージだね。具体的には、どのくらいの距離で動いているかとか、確定行動や大技への対処は真似やすいと思う。知識を得るだけでもだいぶ違うと思います。スキルやアイテムなんかも参考になるでしょうし。4G のギルクエは確定行動もそれなりにあるので、知ってるか否かでだいぶ借りやすさも違います。極限ラーなんて確定行動の塊だもんな。それぞれどう動くべきか頭に入れとくべきだね。一方で TA を見る場合は注意。さっきもちらっと触れたが。TA こそ10回に1回100点を取る目的のプレイです。120点かもしれませんが。これは膨大な試行回数とプレイヤースキルが前提になっています。あくまで理論値として捉えましょう。それこそ無理やりフレーム回避でごまかしたりね。成功率を高めることはできるけどさ。どんだけ上手い人でも結局は人間だから、2フレームの技をやり続けたらいずれ失敗するからね。我々も新モンスに挑む場合はまず TA を見て、位置取りと確定行動への対処だけ真似しますね。その後自分の PS と相談して、対応が安定しないものを削っていったりします。その結果、自分なりの攻略法に落ち着くね。この過程はたびたび動画でも話してるかな。もちろん、TA になるべく近づきたいところではある。自分の腕を磨くことは忘れずにいたいよね。TA は針の穴を通すようなプレイばかりですからね。シンプルにお手本であり憧れです。以上、狩猟の基礎解説でした。とりあえず今思いつくことは入れられた、かな。ちょっと火力スキルのとこ時間割きすぎたかも。足りないよりはいいですか。最後にまとめとして身も蓋もないことを言いますと、結局はプレイ時間が物を言うと思ってます。知識は間違いなく時短にはなるけどね、プレイ重ねないと血肉にならないんだよな。むしろ、うまくいってるプレイばっかり見てると、現状との落差で途方もなく感じちゃうからね。本来ゲームって自分が満足するものなので、まず自分なりに好きにプレイするのをお勧めします。その上でどうしてもつまずいて動けなくなったら、その時は我々の動画が力になれるかも。もちろん、ただエンタメとして見てくれても嬉しいけどね。というか見てくださいお願いします。
かくいう我々自身も今 4G でやれてるのは、長いシリーズのプレイ歴あってのことだよ。一番やってるのは 4K なんですけど、各世代それなりにプレイ時間かけてますからね。もうモンハンのゲーム性は染みついていますので、大抵の場面で困ることはありません。最近の作品は結構怪しいところあるけど、まだ我々の知ってるモンハンって感じだ。とはいえ作品ごとのプレイ時間は結構差があるから、やってない作品は相応に下手くそだよ。動きはごまかしが効くんですけど、やってないと何したらいいかわからなくなるんですよね。4G はその逆です。作品ごとに細かい違いもありますし。これからも新作は普通に楽しみつつ、4G の腕を磨き続けたいね。よし、それでは動画は締めよう。長くなったから武器紹介コーナーはお休み。質問等はコメントなどでいつでも募集しています。お答えできる範囲で回答できればと思いますよ。数次第では動画ネタにするかも。そこは別途考えますね。現代では貴重な 4G のコミュニティだと思うから、ぜひ便利に使ってみてね。ほいじゃ、次の動画で。またね。